お乗せにならないようにお願いします。お待たせいたしました。次は茶屋町です。終点高松5番乗り場に着きます。お出口は右側です。おいるだ。お腹すいたな。
とうございます。
2袋じゃあ、はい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 、待って、2つもう入れたで、ちょっと待って、これ待ちなさい、ついてる？そうそうそう、これでいいですか？こっちだ、なんかこっちな気がして。あ、猫ちゃん。ものすごいスリスリしてくるなんて。ついてくんの。待ってね。あら、ここも猫ちゃん。できた。人懐っこいんや。これなんだってか。乗ってきた。あれ、さっきの。何があんの？出てる？また下手くそ。綺麗やな。水がめっちゃ綺麗。ごめんな。大丈夫。トンビ？
頑張ろう。